不器用でまっすぐ。2023年はオリックスがリーグ3連覇を達成しました。セリーグでは2016年から2018年の広島など3連覇したチームが近年も見られます。しかしパリーグでは3連覇以上するチームがしばらく現れていません。近い例では1990年から5連覇した西武まで遡ります。かつてオリックスの前身である阪急は1975年から4連覇しました。球団記録に迫るオリックスの快進撃の背景には中日から加入したコーチの影響があるようです。予想を覆した優勝。2022年のパリーグの優勝争いはシーズン最終戦までもつれました。首位ソフトバンクが勝つか引き分けで優勝、2位オリックスは勝ってもソフトバンクが負けなければ優勝のチャンスはありません。圧倒的にソフトバンク優位のはずが信じられない結果になります。ソフトバンクは最終戦に敗れ、オリックスは勝利。オリックスは2年連続で優勝を果たし、日本シリーズではヤクルトを倒し26年ぶりの日本一になりました。しかし2022年のオフに主砲の吉田正尚が MLB レッドソックスに移籍します。オリックスは西武から FA で森友哉を獲得したものの、吉田の穴は大きく3連覇は厳しくなると予想されました。対照的に戦力を大幅アップさせたのがソフトバンクです。 MLB メッツに移籍した千賀滉大の穴を埋めるべく、阪神からジョー・ガンケル、 MLB レンジャーズから元日本ハムの有原康平を獲得しました。さらにロッテからロベルト・オスナが移籍。打者ではパ・リーグ5球団の争奪戦となった日本ハムの近藤健介を FA で獲得しました。ソフトバンク会長の王貞治が、2022年みたいな悔しい思いを二度としない、10ゲームくらい引き離してゴールするんだという強い気持ちを持って戦いたいと2023年への抱負を熱く語っています。ファンや評論家も王の言葉通り、ソフトバンク圧勝を予想し、オリックスは苦戦すると考えられました。さらに2023年のオリックスは1軍戦未登板の山下晋平太を開幕投手に抜擢します。しかし山下は6回途中まで投げ1失点と好投。さらに先発ローテーション入りし9勝を挙げ、防御率も1点台とブレイクします。打者では頓宮裕真が打線を牽引しました。吉田の指導を受け、きっぱり専門から広角に打球を飛ばす意識を持った頓宮は開幕から3割を大きく超える打率を残します。エース山本由伸は2023年も安定感抜群のピッチングを披露しました。宮城大弥は3年連続の2桁勝利をマークし、山崎福也も自身初の2桁白星を達成。ストッパー平野義久を中心とした救援陣も盤石でした。打線も中川圭太、宗優馬らレギュラーは安定した活躍を見せ、杉本裕太郎も復調。派手さはないものの、相手より1点多く取って逃げ切る野球を徹底し、勝ち星を積み重ねます。シーズン終盤にはかつてのエース山岡大輔がリリーフに転向。回またぎも連投も厭わない山岡の存在は相手球団から見ると非常に厄介だったでしょう。ソフトバンクがオールスター期間を挟み12連敗したのとは対照的に勝ち星を積み重ねたオリックス。8月20日には早くもマジックが点灯し、ちょうど1ヶ月後の9月20日にオリックスは3連覇を達成しました。最終的にソフトバンクに15ゲーム以上の大差をつけたオリックス。オリックスはシーズン途中からバッターに強力な新戦力が台頭しました。オリックスの優勝を支えた新戦力の育成に、2023年からチームに加わったコーチも貢献したようです。オリックスのコーチ人事。2023年からオリックスに加わったコーチは春俊夫です。2022年オフ、中日を退団した春をオリックスは育成チーフコーチとして招聘しました。主に2軍選手を指導した春ですが、指導の効果は数字に表れています。2022年のオリックス2軍は優勝した阪神に24ゲーム差の4位でした。しかし2023年は優勝したソフトバンクと 1.5 ゲーム差の2位に躍進します。選手に焦点を当てると、池田龍馬が首位打者と最高出塁率の2冠に輝きました。
また育成選手ながら開幕スタメンを勝ち取った茶野徳正やプロ2年目の野口智也らが2軍で好成績を残しています。茶野と同じく育成選手から1軍の主力選手へ出世した選手は他にもいました。2023年にオリックスはベネズエラ出身の25歳レアンドロ・セデーニョと育成契約します。2軍で好成績を残したセデーニョは2023年5月に支配下登録されました。2軍で40試合に出場し打率3割3分3厘4本塁打16打点をマークした打力は1軍でも発揮されます。2023年7月11日のロッテ戦では育成出身の外国人選手として初の満塁ホームランを放ちました。セデーニョは7月だけで7本のホームランを放っています。最終的に1軍で57試合に出場し打率2割4分4厘9本塁打34打点を記録しました。クライマックスシリーズファイナルステージでは全試合に4番 DH で出場。シリーズ第2戦では逆転ツーランホームランを放ち長打力を見せつけました。セデーニョや池田らが活躍する背景には春の指導があったかもしれません。池田は2022年も2軍で103試合に出場していますが打率は2割3分9厘でした。池田自身の成長や他の要因も考えられますが春の指導も影響を与えたことでしょう。投打ともに新戦力が次々と誕生するオリックス。開幕からローテーション入りした山下が怪我で離脱すると東晃平が登場します。東はシーズン終盤のローテーションを支えました。2022年には宇田川優希がブレイクするなどオリックスは実績・指名順位にこだわらず実力がある選手はチャンスがもらえるチーム。2023年もドラフト3位ルーキーの斉藤京介が1軍で先発デビューしました。オリックスの打者では池田だけでなく長打力を期待される内藤豊や高校時代から注目された北亮斗など楽しみな存在が多くいます。育成チーフコーチの春は多くの選手を一軍に送ろうと張り切っているでしょう。オリックスで結果を残しつつある春ですが、コーチ翔平には疑問の声がありました。現役時代から春は熱いプレーが売りでしたが、コーチ就任後も球団フロントと口論したと報道されます。また中日コーチ時代の言動がパワハラではないかと大きな反響がありました。数々の言動から春は指導者にはふさわしくないという意見もファンから上がっています。しかし春を知る球界関係者や指導を受けた選手からは擁護する声が相次ぎました。春の評価。春は1994年に横浜へ入団し、その後中日やロッテでプレーしました。1998年はマシンガン打線の2番打者として横浜日本一に貢献します。そして2004年にロッテで引退後、2006年からは古巣横浜でコーチに就任しました。春は指導力を買われ長くコーチを務めましたが、思わぬ形で退団に追い込まれます。2013年7月に春は当時球団社長だった池田純に今日の試合はどうでしょうかと問われました。春は相手があることですからと答えますが、池田は春はやる気がないのかと感じます。池田は感情的に勝つ気はあるのかと語気を荒げると、春は勝つためにやっていると応戦し口論になりました。激高した春コーチが辞任を示唆すると、池田も辞表を出せと言い争いはエスカレートします。結局春は2013年限りで横浜を退団し、2014年から中日に移籍しました。中日でも長くコーチを務めた春ですが、自らの発言で物議を醸します。それは2022年6月12日の日本ハム戦。5回表の攻撃前に円陣を組んだ中日ナインに春は、目覚ませもっとお前ら、いつまで甘えてやってんねん野球、その気でやらんかやほうと激しく檄を飛ばしました。春の発言はテレビ中継で放送されたため SNS で拡散されます。発言内容に時代遅れ、パワハラではないかなど非難の声がファンから聞かれました。発言との因果関係は不明ですが、春は9年間勤めた中日を2022年限りで退団。2023年、オリックスが春のコーチ就任を発表すると、再び非難の声が上がります。しかし、横浜時代に春の指導を受けた選手は春について、
負けたら選手以上に悔しがっている姿を見てきたと証言します。続けて打撃理論を熱心に勉強していたし、試合後の特打も熱心に付き合ってくれました、こちらの悩みも聞いてくれましたと春の仕事ぶりを明かしました。最後に、コーチって監督やフロントにごますする人が多いですが、春さんは違う、不器用でまっすぐなんですよねと春の人柄を語ります。春がオリックスに招聘されたことも驚きはないですと話しました。元中日の三嶋拓也も春の知られざる人柄を明かしています。三嶋は反響の大きかった春の劇について、二軍では日常茶飯事でしたと語りました。その上で三嶋は、勘違いしてほしくないのは、春さんは怒っているわけではない、みんなに元気を出してほしい、ちょっと今日から切り替えて頑張ろうぜって表現したところだと思うと話します。続けて三嶋は、京都出身で関西弁だし声がでかいので怒っているように聞こえるが、めちゃくちゃ優しい人と春の人柄を証言しました。横浜で8年、中日で9年もの間コーチを務めた春。春が本当にパワハラ気質なら、ここまで長くコーチは務められません。春はプロ野球関係者から見ると有能なコーチなのでしょう。批判覚悟で春を招聘したオリックスはさすがと言わざるを得ません。最後までご視聴いただきありがとうございました。今後も野球動画をどんどん出していきます。いいねやチャンネル登録、コメントをしていただけると明日への活力になりますので、よろしくお願いいたします。